7つの花が立体的に飛び出すカードをひまわりで作ってみました。型紙は URL からダウンロードできます。このイラストは、著作権フリーのイラスト素材集から撮っています。ひまわりの花一つ分を切り抜きます。八角形になっていますから、これを8つに折っていきます。分かりにくい場合は定規などで線を入れてください。花びらの形を描きます。これが元になりますので、形をよく確かめながら丁寧に描いていってください。真ん中に1枚、両端にその半分の大きさのを1枚ずつ。形が決まったら切り取ります。これが型紙になります。他の花も同じように8つに折ったら、初めに作った花を重ねて鉛筆で形を描きます。そして同じように切り取ります。これが7つできたら、花を組み立てていきます。広げたら、8分の1切り取ります。そうして、花びら1枚、8分の1を重ねます。ここでは先の細いノズルの細いボンドタッチを使っています。半分に折るとこんな形になります。これを7つ作ったら貼り合わせていきます。貼り合わせ方の詳しい動画もありますので、そちらをご覧ください。7つの花が組み合わさったら、しっかりと押さえて貼り付けます。そして、そーっと開いてみます。この時、くっついていたり、剥がれてしまってたりしているところがあれば直します。これで花の完成です。次は葉っぱです。三角に折って切っていきます。ひまわりの葉っぱは外側が
ギザギザしていますので、ハサミを動かしながら切ってください。ギザギザのハサミを使っても構いません。普通のコノハ型よりは少し丸みを帯びたハート型に近い形をしています。これをコノハ折りにしていきます。こちらもコノハの作り方の動画がありますので、そちらを参考にしてみてください。葉っぱと花ができたら、これを台紙の上にバランスを考えて置いてみます。位置が決まったら葉っぱから貼ります。全部貼ってしまわずに葉の根元だけを貼り付けると立体感が出ます。花の位置も確かめたら、折り目のところに先端が来るようにします。そして、花の先っぽだけに少しボンドをつけて強く貼り付けます。開いて反対側も同じように貼ります。これで仕組みが出来上がりました。画用紙など固めの紙で表紙をつけます。これで完成です。背景や花びらや花の中心部分に模様を描いたりして、オリジナルなものを作ってみてください。